さごまかしに行こうか自分の弱さを知ってるからみんな優しさを求める強くなりきれずに桜の花咲く頃に一つの時代を迎えて僕らはまた少し大人になる風と共に気の向くままに進もうどのようにさよならするまで道は続く桜の花